うちの当主はどこだ？名古屋でウィルを買うって席を立ったまま戻ってこなくて。バカ当主が。予習学院、落葉、巨匠、どうして連中がここに？私たちと同じ目的だろうな。とにかくここから離れるぞ。はい。まったく、とんだ修学旅行だ。何呼んでんねん。これどうしたん？今朝私が作ったんです。面白い。本当に自分らも呼んでんのか？っていうかこんなん作ってる暇あったら稽古せえ。それはそうとしてカンさんはどこや？なあ、ツッコミどころが多すぎる。張飛、うるさい。なんやと？まあまあ、張さんの分もありますから。カンさんは周辺の見回りに行っています。そっか。ちゅうかお前、何冊本持ってきてんのよ。たかが2泊3日の旅行で。京都駅をご利用のお客様にご連絡いたします。ただいま構内まで担当投資による乱闘が発生しております。大変危険ですので係員の指示に従って避難してください。なんや？なんよ、巨匠。なんでここに？あ、生徒だ。生徒がいるぞ。総人、分かってる。やれ！じゃなくて。やる気か、あいつら。当主と軍師殿は上へ。ここは私たちに引き受けます。うち一人でもよかったのに。それではバスの時間が遅れてしまいます。まあ、あの辺りが出てくる前にちゃちゃっと片付けようか。生徒まで来てる。これじゃ関東と変わらんぞね。偶然にしてはできすぎだな。誰かの罠か？学習さん。おう、無事か？バカ投資を見なかったか？いや、見つからないのか？名古屋で乗り遅れたんじゃ。だとしたらもう知らん。神は全能なり、故にその裁きは絶対なり。なぜここにいる？いなくなれ。どうするぞね。学習さん、今助けます。妨げる者には裁きなき罰を。決着は関東で。学習さん。男ぞね。離れるぞ、ここは危険だ。張さん。お、生徒学園。待て、よくもうちの生徒をやってくれたな。禁止かけたん自分やんけ。元はといえば南陽が喧嘩売ってくるからだ。私たちにはやるべきことがある。そんな暇はない。こっちもや。何しろ修学旅行の最中やからね。修学旅行。玄徳、あれ。京都の当主。関東当主の皆さん、おいでやす。京都へ。話はあれを片付けてからだ。乗ったで。仕方ないな。やれ。ただいま大会談にて関東京都の当主による乱闘が発生しています。大変危険ですので一般のお客様は決して近寄らないでください。修学旅行は
マガタマの霊力を補充するべく大東市大会の間に行われる遠征修練です。国内最大の霊的都市である京都には、日本の戦国武将たちの魂を受け継ぐ闘士たちがたくさんいます。彼らは私たちのマガタマに通じる刀の鐔を持っています。なるべく多くの闘士と戦って鐔をたくさん集めましょう。旅を通して皆さんが大きく成長し、豊かな思い出を作ることを期待しています。そういうんじゃないと思うけどな。やっぱ旅行会社のせいだ。ひってブッキングしやがって。とりあえずうちのコースは変更させたぜ。お前もまだ本調子じゃねえしな。助かる。関東のケリは関東でつけたいからな。はぁ、やばかった。あれ、トンちゃん、ケリ。やるよ。おお、行くぞ。おお、じゃあな。繰り返しお客様にお知らせします。大階段で乱闘が発生しております。大変危険ですので、お近づきにならないようにお願いします。ほんまに武将の魂入ってんのかい。坂本龍馬が泣いてんね。坂本龍馬は武将じゃない。上がれ。なんだよ、逃げんのか。私に恐れをなしたからってそうは。臭い。落ちて。逃げろ。間に合わん。遅いで、カンさん。何しとったんや。京都駅は広い。迷ってた。カンさん、 ありがとうございました。いや、カン、燃えてる。いろんな意味でな。待たせて悪かった。そのお詫びだ。一撃。さすがはカン。おばんだす。白夫、どこ行ってたぞね。おしっか。あれ、戦いは、バトルは、乱闘は、もう終わったぞ。このバカ投手が。ああ、何度言ったらわかるの。バカって言う方。バカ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 。これがツバ。黄金何枚ゲットしたの。15枚ぐらいかな。でも学習さんや両毛さんはもっと持ってるよ。だが霊力補充の代わりに命を落としては割が合わんぞ。もうちゃん、ずるい。こんなにいっぱい持ってる。私まだ0枚なのにさ。お前が一人でフラフラしてたからだろうが。もうちゃん、歌おう。修学旅行だよ。人の話を聞け。生徒のしおりか。ええ、同じ旅行会社に頼んだせいでかなりコースが被ってますね。次は、あ、向こうも。リオちゃんだ。おーい。お、孫作さん、こんにちは。お先に。運転手さん、もっとスピード上げて。あら、抜かれてしまいました。なあ、我が闘志を悲しませるな。あ、はい。負けるな。ハリア、ま、止めろ。白玄が白玄って笑えんぞね。一歩も引くな。戦は先に逃げた者からやられる。カンさん、スピード増しすぎやって危ないで。エキト、お前は内容に負けてもいいというのか。それはあれやけど。何より、闘志が悲しむ顔など見たくはない。一同の士気にも関わる。少しでも玄徳を傷つける者は私が許さん。カンさん、なぜここで寝る。それが玄徳。
けぬ。ちょっとハグフ、ガー、うわ、気持ち悪いぞね。いい加減にしろ。あだ、落ち着いてください、カンウさん。私たちはここへ修学旅行に来たのではありませんか。そうだな、すまない。それに焦らなくても相まみえる機会はありますよ。はしゃぐな、うるさい。誰もいないみたいだけど。貸し切りになってるぞね。これから根の国まで闘志の体を手に入れられなかった霊魂が町をうろつきます。霊魂って幽霊？霊魂を倒しても唾はもらえないので注意しましょう。ただし町のどこかに彼らを束ねている大きな唾が隠されています。攻撃をかわしながら隅々まで探しましょう。このしおり便利ぞね。うちの当主に欠けてるのはこういう細やかさだな。いや、他にもいろいろ。唾は一つか。急いだ方がいいな。お前はまだ傷が癒えていない。ここで休んでいろ。あ、すまん。私が面倒を見てるぞね。頼む、生徒に先を越されたくない。手分けして探すぞ。わかりました。なんだかリーダーもーちゃんみたい。なるほど、闘志には反応するらしいな。だが私はお前の刃よりはるかに鋭い拳を味わってきた。お前に見合う体はない。メイドに戻れ。唾はおそらくあの先に。覚えのある気配だと思ったらあなたでしたか。貴様か。盛大にやっていたみたいだな。はい、とはいえどうにも手応えがなくて参っていたところです。所詮は体も持てぬ霊魂だ。私たちの相手ではない。確かに私たちの相手はやはり。私は追うぞ。追わせません。あの先にはおそらく取りまとめの唾がある。お前もそれを探しているんじゃないのか。探しているのは私たちです。私たちの誰かが手に入れればいい。仲間を信じればやるべきことは見えてくる。あなたもそうは思わないのですか。根の国までここで寝ていていただきます。あるいは私の仲間が唾を手に入れるまで。お前は仲間を信じているのだな。ん？
あなたは違うのですか？信じられるものか。いい加減で、だらしなくて、バカで鈍くて、バカで頼りなくて、人が良いというより、むしろバカで、バカ正直で、バカっていうやつがバカだとバカの一つ覚えのように繰り返し、どれだけ迷惑をかけられたか数えきれない。信じることなどできるものか。私や周囲がいなければ、あいつは何もできんのよ。故にここで寝ているわけにはいかない。複雑ですね。黙れ。間合いですよ。知ってる。思ってたより数が多いな。リョモーさん苦戦してるんじゃ。大丈夫。モーちゃんが負けるわけないじゃん。ここのようだな。おそらくあなたにせかすから一番乗りになってしまったではないですか。私 A ランクなのに、なんでこんな。黙ってやれ。旅先の修繕は基本中の基本だ。結構楽しい。っていうか私らの投手はどこ。何やってんの。そりゃお前、リハビリだ。京都ってのは1200年の昔から摂政の絶えない土地なんだよな。安倍の生命から幕末まで化け物も人斬りもうじゃうじゃいたってな。勾玉もうずくわけだ。俺が赤壁で殺した奴らも中国のどこかでさまよってるのかな。知らない。全ては主の御心のままに。じゃあ遊んで帰るか。ほれ、よくも駅では弟たちを可愛がってくれたな。ここならとんに迷惑。
ちゃん、生徒のしーちゃんと二人で倒れてたんだよ。あいつはどうした？リュウちゃんたちが運んでった。向こうも気絶してるみたいだったから。気絶？やつも私も相当な深手を負ったはずだぞ。いや、それより池に竜がいたはずだ。ツバは？根の刻を過ぎたから霊魂はもう消えたぞね。二人の傷はその霊魂が集まった時の影響を受けて治癒されたのではないかと、向こうのちっこいこうちゃんが言っとったぞね。二人の霊力ずいぶん上がったみたいぞね。そうか。あー、いいなあ、もーちゃんは。私まだ全然霊力溜まってないよ。お前がノロノロしてたからだろうが。確かに。ま、今日はもう寝るぞね。待て、お前らどうしてここに布団を敷くんだ？別の部屋じゃないのか？何言ってるの、もーちゃん。修学旅行の夜ったら恋バナに決まってるじゃない。恋バナ？興味深いぞね。さあ、治ったぞ。すごい効き目ですね。さすが京都。映画村でもそうでしたけど、体を持たない霊魂はもっとたくさんいるはずです。そうか、京都は関東より人口が少ないしな。あぶれた唾が他にも隠されてる可能性が。とはいえ、それを見つける方法が。旅のしおりはどうなってる？それが。Cさん、眠っちゃったみたいです。よかった。ほな、うちらも寝よか。今日はなんやかんやあったしな。そうですね、ガンさんもコウちゃんもおやすみなさい。うん、おやすみ。電気消すで。興奮して眠れ。玄徳、もう寝たか？起きてますよ。そうか。変ですね、暗くするとかえって目が覚めてきます。ガンさん、よかったら少しお話ししませんか？仕方ないな。せやな、修学旅行の夜にはガールズトークがつきもんや。駅徳、寝不足はお肌の大敵だぞ。は？寒い。こうちゃん、くすぐったいですよ。剣徳あったかい。ごめん、それは校則違反だ。ほ？どこかでお土産買いたいですね。京都の名物って何でしょう？お前何言うてんねん。名物にうまいもんなしは世の中の鉄則やで。はあ、じゃあ何を買えば。玄徳のお土産なら私は何でも嬉しい。なんで菅さんがもらうねん。お持ち帰りする気？孔明、お前そんなこと言うたらあかん。Cさん、起きちゃいました？ええ、よろしければ私も仲間に入れてもらえますか？なんだか修学旅行みたいですね。いえ、修学旅行なんですけど。確かに不思議な気はするな。当時の見たる私たちがこうしてギャールズトークなど。菅さん、言えてへんし。でも普通の女の子に生まれてたらきっとこれが当たり前なんでしょうね。普通に学校に行って普通に勉強をして普通に遊んで普通に暮らして、きっと毎日静かで穏やかで楽しかったと思うんです。でも皆さんとは出会えてたんでしょうか？劉備玄徳じゃなかった私は、ジョーさんとコウちゃんとシーさんとカンさんと巡り会えていたんでしょうか？それはわからない。もちろんだ。私は何人に生まれようとお前のそばにいる。今回はたまたまカウで、たまたま劉備玄徳だっただけの話だ。マガタマは私たちの運命を左右しているかもしれない。しかし絆には決して触らせない。生まれた日は違えども死する日は同じだ。母さん、やり直してほしい。
よろしければ私も。我ら生まれた日は違えども死する日は同じ、共に願わんことを誓う。朝のモーちゃんは怖いな。いや、昼も怖いか。夜はちょっと可愛いな。あ、おはよう、コウキ。おはよう。レモンさんたちは？まだ寝てる。昨日の疲れが残ってるのかな。修行が足りないな。うん。そういうお前は昨日何もしてないだろ。そうだっけ。ま、その分取り戻すから、今日の私にご期待あれ。期待できるか。さあ、厨房に何か買ってってやらないとな。どれがいいかな。ん、うわ、趣味悪。あら、またお前か。え、カンちゃんたち同じ旅館だったの。カンちゃんと呼ぶな。え、買うのそれマジで。同じものを5つくれ。で5つも？あー、突っ込みどころが多すぎる。ハグ、こいつを放し飼いにするな。なんだ、あれ、あんまり効かない。やっぱり霊力が落ちてるのかな。ハグ、ほう。どこから。案ずるな、霊遠鏡は常に私と共にある。そういうこと聞いてんじゃない。あれ、何をしている。おら、てめえら。弟と兄貴が世話になったな。やってもうたれ。あのメガネヒーヒー癒したれ。ゲンタ君、ごめんね。殴らして。おお、確かになんか気持ちいい。ちょっと体の奥からみなぎってくる気がする。これが霊力。いや、そんな早く効かないよ。さすがはバカだ。何するね、オラ。これか。これか。これがいいのか。くだらん。暴力の快楽に溺れるなど闘志の恥。許さん。もうやりすぎだよ、カンちゃん。カンちゃんと呼ぶな。元はといえばお前が。待て。モーニンゾネ。なんだ。あれ、よし、わかった。みんなに迷惑もかかるしさ、今日はこのくらいにしとこうよ。まだ始まってもいないぞ。あっちゃ。殺す。派手にやっとんな、カンさん。どこにいるんでしょう、探さないと。あっち。なんでよ。なるほどな。一体どこに。リモンさん。ただいま京都市内で関東闘士による争いが発生しました。本日午前8時頃、京都市内の作殿の有名人ぞね。あいつ。ごめんって言ってるじゃん。死で償え。もう、ごめん、後で弁償するから。
やっぱダメか。なら、おっと、うっ、小手先が。それでも南洋の闘士か。なぜ真っ向から向かってこない。それが南洋の戦なら、派遣はすでに消したも同然だな。言ってくれるじゃん。そりゃ私はバカだから、カンちゃんみたいなかっこいい喧嘩はできないよ。でも南洋をモーちゃんやコウキンまでバカにしたら許さないよ。同情などではない。お前など素手でも朝飯前だ。え、シャレ？違う。わさぶ、やっぱり殺す。お前ら白布を探して。この上でしょうか。孫作、白布。母さん、母さん、来ないで。もうすぐ終わるから。はあ、なんだ。ツバゾネ、これは二人の争いに反応し流れ落ちてきたと思う。母さん、コウキン、朝ごはんまだ？おい、そいつに伝えろ。この蹴りは関東でつける。わかった。まったくとんでもないバカ投手だ。
わかってる。まあ、ありゃ脳幹でええんちゃう？うるさい。カン怒ってる。黙れ。ちょっといいですか？これ。それは？修学旅行の記念にみんなでお揃いにしようと思ってもらってくれますか？なんや、えげつないな。そんなことない、喜んでもらおう。コウキン、私結局強くなったのかな。さあ、それがわかるのは帰ってからだと思うよ。お前はまず頭を鍛えるべきだ、バカ投手。もうちゃんひどい。なるほど、これで霊力も腕力も鍛えられる。一石二鳥だな。博多発東京行き新幹線が間もなくホームに参ります。ご乗車の方はホームにて。もう来ますね。よし、行こう。荒ぶる空に目覚め。追いかけたい、この春。
や、おやおやおや、なんやこの展開。ああ、最後の最後に。そういえば命を狙われた借りはまだ返してねえな。知らない、何のことでしょう。お前ら修繕しないで言っただろう。基本ができてねえんだよ。だからここじゃやめた方が。ん、元気か。私は元気だ。私だって元気だよ。私の方が元気だ。白夫、龍門さん止めてくだ。え、関東のケリは関東でつける。お家に帰るまでが修学旅行です。そうね。